これめっちゃ美味しそうと思って買っちゃった。これも美味しそうと思って買っちゃったどうだろう。おお、あ、いいサイズじゃん。おお、すごい。ガタガタしてる机が斜めってんのかな、うちの。おお、すごい。今日何日だ。めっちゃ捨てやすいじゃん。
그죠? 아. 오.合ってるかわからん。あうん。
귀엽고 밝고.これ前に広島行った時に買ったレモンマーマレード、だいぶなくなってきました。でも一人暮らしだとさ、ジャムの減りとかが少ないから食べきれるか心配でいつもいっぱい食べてますなんか雨の量は今そんなにって感じで、風もそんな吹いてなくて、でももうすぐ台風、多分暴風域に入るんですよ。本当にさ、もう怖い台風で会社お休みになったのは良かったんですけど、なんかお休みになったっていう連絡を受け取った時に、もうなんか会社をなんか休業にするほど大きな台風なんだ、台風がこれから来るんだと思って、なんか昨日それでなんか心配になって眠れなくなって、もう本当にさ、どうしようと思っていう心境です。はい。おお、いい感じ。あとはここを閉じたら完成。完成しました。かわいい。ちょっとやっぱ歪んでるところはあるんだけど、めっちゃ可愛くできました。このシャツのタグの部分が買った時もすごい気に入ってたので、これをポーチのこの正面につけました。かわいいね嬉しい。ここに耳もつけました。耳っていうか持ち手。ただ今回使ったこの布がすごく柔らかいシャツだったので、ふにゃふにゃな仕上がりですほら、自立しないの。中はね、こんな青です。ここのタグのこの青色を拾って、こういう青い生地にして、なんて言うんだろう、背面にポケットもつけました。あんまり綺麗にできてないところが多いんですけど、でも気に入りましたよかった。完成。